アジアクラブチャンピオン日本の読売サッカークラブがアフリカナンバーワンエジプトのアルアリを迎えて読売のホームゲーム第3回アジアアフリカクラブサッカー選手権第1戦を迎えました東京国立競技場です。解説は日本人プロ第1号奥寺康彦さんです。奥寺さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。今キックオフされました。実はこの今年が第3回大会になるこのアジアアフリカクラブサッカー選手権ですが第2回大会の去年奥寺さんは古川の一員としてエジプトザマレクに惜しくも敗れました。そのザマレクのライバルチーム赤いユニフォームがエジプトのアルアリ。このアルアリというチームそのザマレクとライバルチームで力も拮抗しているんでかなり強いでしょうね。そうですね、強いと思いますね、はい。このザマレックとアルアリは本当にどっちかがね、いつも出てくるというチームですからね。あ、そうですね、そのエジプトを代表するまたアフリカを代表するクラブチームでありますアルアリ。赤いユニフォーム右にエンドを取りました。右から左に攻めるエジプトのアルアリです。そして白いユニフォームアジアのクラブチャンピオン読売サッカークラブ白いユニフォーム左にエンドを取って左から右に攻めております。国立競技場立ち上がりです。赤いユニフォームのアルアリボールを回す。昨日このアルアリが江戸川陸上競技場で練習を行いましたが非常にこの速い攻撃が目立ちました。さあ読売ここでインターセプト。読売陣内に攻め込みますアルアリ。さあボールをキープシュート左足キーパーのディロが抑えました。まず最初のシュートを打ったのはアルアリ赤いユニフォームでした。さあ読売の逆襲だ。読売クラブ逆襲しかしここには選手がおりません。まあ、最初はね、はい、アルアリの方はちょっと様子を見ようという形ですね。あ、そうですか。まあ、しかしホームチームである読売はですね、はい、もう最初からガンガンいってますね。やはりそれいいことだと僕思いますよ、はい。このアジアアフリカクラブサッカー選手権は第1回が1987年に行われました。この時はモロッコの陸軍クラブと韓国のダイウが対戦しました。そして2対0で韓国のダイウがチャンピオンになっております。これが初代チャンピオン。そして去年第2回大会が行われましたが日本の古川電工とエジプトのザマレクが対戦して2対0でザマレクが勝っております。迎えて第3回目ということになります。いずれも過去2回は一発勝負で行われましたが今年からホームアンダーウェイを採用されまして読売のホーム日本でまず1試合そして来月、今月の22日9月22日エジプトのカイロで読売にとってアウェーを行うことになっております。ラモスが持った速い球出しが必要です。さあゴール前上げたヘディングシュートどうかキーパー1対1になったキーパーシュートどうか入った入りました。ゴールイン武田12番の武田前半の2分立ち上がり先制点読売キーパーと1対1になったこぼれ球エース武田見事なシュート先制点は読売です。武田が取りました。さあ今のリプレイ奥寺さんこれはそうですねよく粘りました。はい、ですね、ラモスがですね、はい、外へはたいて、それで縦に走ったからよかったんですね。ですからもう後ろが全然もうフリーで、それでまあキーパーとラモスがこう競り合ったところにこぼれてきたと。そうですね、本当にもう速攻でいい形でしたね。武田がまたいいところにいましたね。そうですね、もう彼の本性じゃないですかあれが、今井さん、はい、読売ベンチなんですけれども、今のは組み立てが非常に良かったと言っています。あ、そうですか。さあまた行った武田読売ペースか1対0前半のもう3分にかかろうかというところ武田のシュートで先制点を取りました読売サッカークラブ第3回のアジアアフリカクラブサッカー選手権大会読売のホーム日本東京の国立競技場で行われております。その前半の2分に読売クラブが先制点を挙げました。読売はですね、はい、今みたいにもうボール取ったら早く攻めることですね。そうですね、もうじっくり回していてはなかなか点は取れないと思いますね。はい、しっかり守って速攻で行った方がいいと思いますね。アルアリの攻めディドが出た。さあどうかキーパー出ている。あ、これキーパーチャージを取りました主審のアルシャリフさんです。今年から読売に移籍したディド。それではここで読売サッカークラブのメンバーをご紹介いたしましょう。ゴールキーパーがディド、
そしてディフェンダーが3番の松木、7番の堀池、そして5番の加藤久志、6番の津波、ミッドフィールダーが8番の戸塚、4番のトレド、11番三浦、そしてフォワード12番武田、先制ゴールを挙げました武田、そして10番ラモス、9番加藤義行です。読売のシュートは左に外れました。それではその読売サッカークラブのベンチリポーター保坂アナウンサー、保坂さん、はい、アジアのチャンピオンとしてまた創部20周年を迎えて非常に気合いの入ります読売なんですけれども、あるあるの練習を一昨日見た与那城監督はですね、はい、あるあるは確かにボールへの集まり具合も攻撃の仕掛けも早いと、しかしながらうちも、ゴールキーパーにディドが入ってディフェンスに安定感が出たのでフォワードがどんどん仕掛けていくことができると、このように言っています。で最低2対0で今日は勝ちたいと、このように言っていました。そうでしょうね。やはり奥寺さんね、はい、ホームでやるときはその大差をつけて勝ちたいですからね。そうですね、うん、大事なことですよそれは、はい、いいパスですね。あ、このパスをどう拾うか、あっと追いつきません。松木、あるあるはですね、バックが浅いですよね、あ、ですからその裏をやりに狙ってどんどん攻めた方がいいですね、はい、与那城ジョージ監督、与那城監督はね、今日試合前に、はい、ディフェンスがそんなに強くないですねってこと言ってたんですよ。そうですね、まあ、昨日練習見た限りでも攻撃ばかし目がついて、そうです、ね、攻撃の良さがすごく目がついたんですよね、はい、ですからディフェンスはやはり弱いんじゃないかなって感じがしましたね、はい、さてそれではあるありのスターティングイレブンをご紹介しましょう。ゴールキーパー27歳ショーベル、この人は代表選手、そしてディフェンダー14番のアブデルサディク、7番のラムジー、そして3番がヤヒヤ、5番がサード、5番がサードです。そして、8番がアンワル、12番アブゼイド、この12番のアブゼイドがキャプテンマークをつけております。そして4番のラガブ、11番シャウキ、9番がホサムハッサン、ハッサン選手兄弟、これは双子の兄弟なんですが、ホサムハッサンが9番、そして6番が、ラハマンということで、ハッサンという選手が2人おりますが、イブラヒムハッサンは現在ディフェンダーですが、ベンチにおります。スターティングメンバーには入っておりません。そのあるありのベンチリポーターは関谷アナウンサーですが、関谷さん、はい、こちらなんですが、何しろエジプトではサッカーが人気ナンバーワンのスポーツなので、はい、試合前この国立競技場のお客さんを見てこんなに少ないのと選手たちはびっくりしてました。そうでしょうね、まあ何しろお互い知らない同士の対戦なので、ええ、良い点悪い点見抜くのがどちらが早いか、それが勝負の分かれ目になるだろうと言ってらしたバイサ監督なんですが、ええ、1点入れられた後も冷静に日本チームの動きをメモしていました。ああ、そうですか。まああれですね、立ち上がり間もなくというところですからね。そうですね、そんなに焦ることはありませんね。あ、まあ時間はありますけどね、今でもねちゃんと触ってますからね、はい、さあ今の、これでもしディドが触ってなかったらゴールインというケースでしたね。ディドのファインプレーでした。さあコーナーキック、カーブかけた、あ、どうか、入った、ゴール、ゴールイン、ゴールイン、同点、同点、ハッサン、シュート。前半の18分、ホサムハッサン、後半の45分が今始まりました。前半は1対1の同点で折り返しました。そして後半の45分、今キックオフされております。読売サッカークラブの攻め、シュートは、あっと自分のチームの選手にシュートが当たってしまいました。11番の三浦に当たりました。さあ今度はあるあるの攻めだ。さあチャンスだ、チャンスだ、チャンスだ、シュート、どうか、どうか、ゴールイン、ゴールイン。16分後半、後半の16分、5番のサード、キーパーのパンチングでした。ショーベル、加藤義行、左足のシュート、
今のもいいですよね、はい、こういう風にシュートを打ち始めるとリズムが出てくるんですよね。あ、9番の加藤義行のシュート、しかしキーパーこのショーベルのファインプレーに合いました。しかしながら2本目のコーナーキックを得ております。後半ショートコーナー、ラモス、そして三浦がシュート、どうか。三浦のシュートはアルアリの選手に当たってゴールラインを割りました。したがってもう1回コーナーキックを打てるわけですが、今のプレーこれです。そうです、三浦、さあいい展開だ。ラモス、ラモスシュート、あーっとダメだ。ラモスのシュートはディフェンスに当たりました。逆襲だ、折り返すか。ラハマンシュート、ゴール。32分ホサム・ハッサン、3対1、今日2点目。33分に時計が差し掛かったところ、手元の時計では終わっております。ここで試合終了です。3対1、アルアリがアウェーのゲームで2点差をつけて勝ちました。これはアルアリにとっては大変有利な結果になりました。読売サッカークラブにとっては大変不利な結果となってしまったわけであります。